皆さんこんにちは。今日も北海道から元気にお届けしていきたいと思います。今日は私が毎日使っているスキンケアのアテニアでお買い物したので購入品紹介をしていきたいと思います。今回は全部で5点、そして割引がありましたのでそちら割引かれて 16,634円のお買い物です。じゃあでは早速一つ一つ紹介していきたいと思います。まず最初の5点なんですが、こちらはですねいつも使っているものがなくなったのでそれを買ってみました。まず1つ目、こちらはデイエマルジョン日中用乳液 60ml、 こちらが2965円です。こちらはですね乳液なんですけど、テクスチャーがすごい塗った感じすごいさっぱりする感じなので、そこまでベトベトする感じではないのでさっぱりね仕上がるので、とても夏とかねこれからいいのかなと思います。私の肌はどちらかというと混合肌なのかなっていう気はするんですけど、それでもねさっぱり一日過ごせるので、まあ、乾燥肌の人だったりもね使いやすいのかなと思います。このねアテニアの商品のいいところは、梱包されてる箱をね開くと使い方が書いてあるのでとっても便利です。2つ目、ローション N エコパック、こちらが3520円です。こちらのテクスチャーはどちらかというととろみのあるねとろっとしてる感じで、お肌にねすぐ浸透してくれるようなそんな感じがします。今回これエコパックを買ってるんですけれど、これはね本当は外にちゃんとケースがあって、それにこうね詰め替えるっていう形になっています。この化粧水とこの乳液はもう9年10年近くねずっと使っていて、お肌のね調子もこれを使うようになってから随分変わったかなっていうふうに思っています。こちらはスキンクレアクレンズオイルクレンジングですね、アロマタイプです。こちらもですね詰め替え用のエコパックのやつを購入しました。こちらが3352円です。このクレンジングも本当にすごくこう長くね使っているんですけど、まずこれの何がいいかというと、アロマタイプをね私は購入してるんですが、柑橘系のねいい匂いなんですよ。これがこれで化粧を落とすとなんかもう一日のね疲れが飛ぶというか、もうアロマの匂いで癒される感じなので本当に重宝しています。こちらはですね基本的にダブル洗顔不要ということなんですが、私はねちょっと気になるのでダブル洗顔するんですけど、これだけを、ね、使って洗い流した感じはとってもしっとりしてるので、何でしょうか、気にならない方はねこのまんまダブル洗顔なしでいいと思います。これでクレンジングしてる時にすごいねわーって思うのが、こうファンデーションがねこう浮き出てくる感じすっごいするんですけど、それをね見ながら化粧を落としてると、なんか汚れがねちゃんと落ちてるんだなってすごく実感することができます。はい、次です。こちらはナイトクリーム、こちらも詰め替え用です。で今回なんですけど、ちょっとナイトクリームのね容器、詰め替える容器もねちょっと汚くなっちゃったので新しくしようと思ってこちらも購入しました。こんな感じになっていて、これをねこう詰め替えるとこれだけでねいいので衛生的に使えると思います。今回こちらのケースも込みで4400円です。こちらもね箱のところにね使い方だとか使う量ですねとかもいろいろ細かく書いてるので、購入考えてる方はぜひぜひね使ってみてください。そして今回の目玉商品です、アテニア2020サマーコフレ、こちらを買いたくってお買い物しました。早速開けていきます。オープンよ。いろいろね入ってるので一個一個紹介していきたいと思います。こちらに説明が書いてあるね紙があったので、上からね順番に紹介していきたいと思います。はい、こちらですねプライマーショットダブル美容液です。こちらはですね去年のサマーコフレだったと思うんですけど、それにも入っていた、導入美容液みたいな感じだと思うんですけど、洗顔後スキンケアの最初に使うプライマー美容液と書いてあります。こちらもね確かテクスチャーはすごい軽い感じだったと思うんですけど、こういう感じですね。すごい、あ、いいねいいね、すぐこう浸透しやすい
スッとスッと入りますね。とってもサラサラしています。さっき紹介したこちらの化粧水ですね。こちらのテクスチャーはすごい言ってもないですけど、ちょっととろみのある感じなんですけど、これはそんなことはなく、とってもすぐすんなり伸びる感じですね。伸びもいい感じです。そうですね、匂いもそこまですることがないので、本当にこう洗顔後さっぱりね、気持ちよく使える導入美容液になってると思います。はい、次です。こちらちょっとね見にくくなっておりますが、ミネラルクールローション化粧水です。こちらのね説明書きはですね、夏の紫外線や乾燥ダメージを受けた肌にたっぷりの潤いを与える保湿化粧水、クールで滑らかなローションが肌に素早くにじみ深くまで浸透、美容成分が角質の隅々まで行き渡り潤いあふれる透明肌へと書いてあります。こちらもですね、去年だったか一昨年だったかのサマーコフレに入ってたやつの、なんだろう、新しいバージョンといいますか、そういう化粧水だと思うんですが、何年間前のやつはね、冷蔵庫に入れて冷たいまんまで使うととってもこうお肌が引き締まるみたいな感じのやつがあったと思うんですけど、それのねこうリニューアルしたやつなのかなと思います。テクスチャーはすごい、あのちょっとシャバシャバ系ですね。シャバシャバ系すごい。こちらもやっぱりこうスッと肌に馴染みますね。こうなんかね入っていくって皆さんよく言うじゃないですか。なんかそんな感じがすごくする感じですね。匂いもすごいさっぱりしてる、すっきりしてる。このさっきのね導入美容液と同じような匂いなので、匂いで、ね、喧嘩することはないかなと思います。はい、次です。こちらはホワイトジェネシス薬用美白美容液です。こちらはですね、ここ何年かのねサマーコフレに必ず入っている美白美容液なんですけど、今まで例年使ってきての感想なんですけど、お肌の透明感が上がるっていう感じがしますね。こう私美容系じゃないからよくわからないんですけど、やっぱり季節ごとに化粧品を変えるっていうことは多分重要なんだと思うんですが、こちらのね、あの美容液は本当に夏仕様といいますか、例えば日焼けしちゃいましたっていう時に使うと、すごい効果がわかりやすいというか、次の日使っても赤みがね、ちょっとだけ抑えられるというか、まあ、徐々にね、真っ白いお肌になっていくっていう感じだと思うんですけど、その率先して使える率先力ではあるかなと思います。実際去年一昨年とこれを使っていて、やっぱ夏場の紫外線の日焼けの後のね、染み出すバカスだっていうのが、ここ何年かはあまり気にならないっていうぐらい、私の中ではこれとても評価がいいです。こちらの説明書きは、シミが気になる大人の肌に美白有効成分がメラニンの生成を抑え、シミ・そばかすを防ぐ薬用美白美容液、キメの一つ一つを本来の白さに保ち深く澄み渡る肌へということです。こちらのね、まあ、シリーズというか、このアテニアさんの美容液のねケースのいいところが、ここにね窓がついていて残量が分かるようになってるんですよ。この窓の残量の減り具合で、あと何回分ぐらい使えますよっていうのを教えてくれるので、すごく便利です。次です。スキンノイズイレイサー部分用化粧下地、こちらは私初めて使います。テカリやキメの目立ちをカバーし、クリアで美しい肌印象へ整える、ひんやりクールな使用感の部分用化粧下地。メイクの前に仕込ませれば一日中涼やかな肌をキープ、日中のメイク直しの時にも使えます。美容系の YouTube をご覧になってる方だとわかると思うんですけど、夏になればね結構このこれ使ってるよって紹介されてるね、チャンネルさん多いと思うんですけど、私もね、去年は使っていました。で、これと同じような使い方で、本当にこう気になるね、お花、鼻のね、こう横だとか、そういうところに使うのに入ってるんだと思うんですけど、なんて言うんですか、あれ、テカリ防止用下地みたいな感じだと思います。開けると、
ね、こんな感じ、こう、ハケ？ハケっていうかね、みたいになってて、そうですね、スルッと塗れるので、あ、そして塗った後すごいサラサラします。匂いがすごい、なんて言ったらいいんだろう、夏っぽい匂い。あの、なんだ、発火で皆さん伝わりますかね？発火みたいな感じの、こうスーッとしたね、匂いがします。とこう小鼻とかにね、塗るのはすごいいいのかなって、ちょっと今からね、使うのを楽しみにしています。はい、最後になりました。トータルビバイタマスクホワイトシート状パックということで、こちらのパックが3枚ついてきました。で、まあまあパックなので、あの夜ですね、夜のお手入れにお使いくださいとのことです。肌に潤いと張りを与える美容成分を1枚のシートに贅沢配合したエステ感覚の集中トリートメントマスク。ワッフル状の厚みのあるシートにたっぷりと染み込んだコクのある美容液が使うごとに潤いと張りを与え、みずみずしく透明感のある肌に整えます。アタニアさんでね、まあこういうコフレもそうなんですけど、大量買いとかすると、たまにキャンペーンかなんかでついてくることがね、あって何回か使ったことあるんですが、このね、青いタイプは使ったことがないので、ちょっと楽しみです。アテニアカラーというんですかね。アテニアさんってなんかピンクとかそういうイメージのカラーなんですけれど、それのパックは何回か使ったことがあって、本当に何だろう、次の日のね、肌のモチベーションといいますか、全然違うので、私が使ってきたシートマスクの中ではアテニアさんは本当に一押しです。ドラッグストアとかでね、売ってるシートマスクももちろん普段使いで使うんですけど、このね、アテニアさんのやつはよっほど肌のね、コンディションが悪い時とか、乾燥がすごいとか、あの、以前ね、私の動画でも言ってるんですけど、私お酒もタバコも吸うので、その次の日にはね、やりすぎたっていう次の日は乾燥肌がすごく進行していて、顔に水分が一つもないみたいな時があるんですけど、そういう時にね、に使うと、すごいコンディションが良くなります。なんか魔法のシートマスクっていうイメージですね。アテニアさんをね、試したことない方はね、シートマスクだけでもね、ぜひぜひ試してみてほしいなって、本当におすすめできる商品です。はい、今回のその、購入した商品はですね、すべて紹介したんですが、サマーコフレにね、ついてくるおまけ。じゃじゃーん。あ、いいね、かわいい。トートバッグ、ちっちゃいバージョンみたいな。あ、すごい。結構、これね、見た目ちょっとわかんないと思いますけど、割と、なんだろう、そんなに大きくはないです。大きくはないけど、そうだな、言うであれば、お弁当が入って、なんか飲み物ね、が500のペット入るかな、ぐらいの大きさなんですけど、内ポケットもね、見えないか、ついてて、例えば、オフィスワークとかね、されてる方とかいいんじゃないかな、化粧ポーチ的なね、お化粧品入れてとか、まあ、生理用品入れてとか、それぐらいにね、ちょっとトイレ行ってくるぐらいの大きさですね。いいなぁ、これ通貨を。なんか嬉しいですよね、コフレ系ってね、こういうおまけがついてくるから。そして今回、購入金額によって、さらにおまけがついてくるんですが、今回私がね、ついてきたおまけが、こちらのまず、フェイスタオル。そしてコットンですね。で、こんなのもついてくるのっていうのがあるんですけど、これ、なんだって思うでしょ？すごいのがついてきてるはずなんです。これはね、ステンレスの魔法瓶。すごくない？そしてちょっと可愛いよね。おしゃれモダンな感じの絵で。このね、水筒、魔法瓶。お化粧品買ってさ、こういうのついてくるってすごいよね。タオルとかコットンとかだったら、なんかその、ツール的にわかるんですけど、魔法瓶がついてくるっていう、素晴らしい、素敵です。さっきのね、このバッグなんですけど、これにちょうど入るんじゃないかな？見えますでしょうか？ちょうどね、入れたらこう、左右に余裕がある感じで、ちょうど入る、計算されてますね。縦にしてもね、あ、縦いいじゃん。縦にするとこう、頭が出るか出ないかぐらいの感じなので、かさばらない。アテニアさんすごくない？そうで、アテニアさんのすごい素敵なところが、肌状況に合わせたスキンケアが何パターンか紹介されてね、
置いてあるのと、あと年齢肌ですね。年齢肌によってこうなんだろう、カテゴリーがあって、そこでこう自分で選んでいくっていう感じなんですが、もちろん店舗でね販売していて、美容部員さんに聞いてね、ちょっといろいろ相談したら相談に乗ってくれると思うんですけど、私は基本的に通販で買っています。通販サイトもしっかりしていて、その時のね肌状況をこう診断して、今回はこういうクレンジングがいいんじゃないですかとか、こういう化粧水がいいんじゃないですかみたいな紹介もしてくれるのでね、すごい使いやすいところだと思います。前回投稿したナイトルーティン的な動画のね一番最後にもね、普段使ってるスキンケアの紹介をしているので、ぜひぜひ見てみてください。はい、ということで今日はアテニアさんの購入品紹介でした。この動画を見てアテニアさん気になってたんだよなとか、あ、サマーコフレってあるんだ、お試しパックみたいな感じでねちょっと買ってみようかなとか思ってくださった方いらっしゃいましたら、ぜひぜひチャンネル登録よろしくお願いします。はい、今日も最後までご視聴いただきありがとうございました。また北海道から元気にお届けできるように頑張っていきたいと思います。それではまたね、バイバーイ。